ステップクラップダンスをお聴きいただきました。で、次の曲で最後の曲になります。アンサンブルは最後の曲になります。続いての曲は、エルカミーノ・レアルといって、吹奏楽の経験者の方なら誰でも知ってらっしゃるアルメニアダンスとか春の猟犬とかを作曲された、アルフレッド・リードさんが作曲したエルカミーノ・レアルなんですけども、でこの曲は基本的には40、50人の吹奏楽で演奏される曲になっておりますが、今回はこの8人でなんと8人で、金管楽器の限界に挑戦してみようかなということで、8人で今回エルカミノ・レアルやります。でエルカミノ・レアルとてもスパニッシュ調でノリの良い曲になっておりますので、皆さんきっと楽しんでいただけると思います。一生懸命練習しましたのでお聴きください。
ただけましたでしょうか。ありがとうございます。みんな限界に挑戦して疲れ果てておりますので、少しの間休憩をいただきまして、この後1時からですね、広島県警察音楽隊のみんなで全員で行う演奏がありますので、そちらの方をどうぞお楽しみにお待ちください。ありがとうございました。